Bonjour, konnichiwa。今日とっても大事な3つの動詞を紹介したいと思います。vouloir したいこと、devoir しないといけないこと、pouvoir できること。で、この3つの動詞はとっても大事です。なぜかと言いますと、すべてのやってることはこれとつながっています。例えば、レストランで食べます。Je mange au restaurant。それはどうしてそうしてますか？ Je peux manger au restaurant。レストランで食べることができる。Je veux manger au restaurant。レストランで食べたい。そして、Je dois manger au restaurant。レストランで食べないといけない。Je dois manger au restaurant。ってことをすべてやってることは、この3つの動詞は使います。そして、いつもね、フランス語の活用が簡単ではないので、その3つの活用を少し紹介したいと思います。わずかの難しい読み方ありますので、難しいといえば、フランス語では読み方を守っていない言葉があります。特に動詞はよくフランス語の読み方を守っていないので、やっぱり一回勉強しないといけないと思います。いいですね。devoir、vouloir、pouvoir の3つの現在形の動詞を紹介したいと思います。できればペンを使って勉強してください。ペンと紙に書いた方がいいと思います。On commence avec le verbe vouloir。それでは vouloir から始まりたいと思います。始まりたい。Je veux commencer。いいですね。vouloir、V-O-U-L-O-I-R。で、ちょっとしたコメントがありますから、ぜひ聞いてください。Je veux, V-E-U-X. Je veux. Tu veux, V-E-U-X. 全く同じ発音、全く同じ綴りです。いいですね。そして、il veut。彼はしたいですね。il veut. Il veut étudier とかね、勉強したいです。V-E-U-T。で、ここでちょっとした休憩したいと思います。活用が難しいと思ってらっしゃるかもしれませんけれども、まず何よりも、il veut、je veux、tu veux の発音は同じです。ってことを使いやすい。フランスでは、nous と vous、vous は少しは使ってますけど、nous はほとんど使ってませんので、まず、je veux、tu veux、il veut。で、私たちっていうのは使わなくて、本当は僕らの on を使っていることが多いですね。ですので、on は同じ活用ですから、on veut。いいですね。veut だけでほとんどのことが言えます。je veux, tu veux, il veut。で、僕たちはだと on veut。on は非常に使われていますので、nous はほとんど使われていないと思っても大丈夫です。on veut。で、複数のところに行きますね。複数の紹介もしたいですけれども、まず、je, tu, il, on veut. Nous voulons. Nous voulons. これはですね、綴りの通りですから難しくないと思いますね。Nous voulons. Vous voulez. あなたたちはしたいですね。Vous voulez. これは提案するときですね。結構使われています。Vous voulez manger? 食べたいですか？ Vous voulez aller au restaurant? レストランに行きたいですか？などなどですね。で、あと一番難しいかなと私は思いますけど、ils veulent. Ils veulent. で、何が難しいかと言いますと、発音ですね。このは口開けてになります。ils veulent. で、このとこのは違いますね。これはもう少し口閉まった。v で、これが veulent。同じ綴りだけれども発音が違います。いいですね。これが vouloir。vouloir が終わりました。もう少しの努力をしたいと思います。させたいと思います。vouloir。でも他の動詞は少し似ているので心配はしないでください。vouloir。続きましては、devoir しないといけないことにしましょう。いいですね。devoir。devoir の綴り、D-E-V-O-I-R。
で、これも最も大事なのは、je, tu, il の活用ですね。je dois, D-O-I-S。少し早いんであれば、ストップしてください。必ず書いた方がいいですね。書かないと、綴りが覚えれない。ですので、綴りと同時に発音を覚えた方が得だと思います。一石二鳥。ちなみに、ある生徒さんはDOES とか、それはいいんだけれども、英語読みにしないでください。DOIS にするともう紛らわしくて、勉強の邪魔になりますので、絶対、綴りを言うんであれば、フランス語の綴りを使ってください。DOES。Je dois. Tu dois. 君はそうしないといけない。Tu dois manger. 食べないといけないよ。Tu dois. Il doit. D-O-I-T とか、仕組みはね、似てます。On doit。私たちも、僕らはそうしないといけない。On doit étudier。学ばなければなりません。言いづらかった。On doit。いいですね。続きは、nous。いきたいと思いますね。Nous devons continuer。続かないといけない。Nous devons continuer。Nous devons. D-E-V-O-N-S. Nous devons. Nous devons manger. 私たちは食べないといけない。Vous devez. Vous devez manger. Vous devez D-E-V-E-Z 書いてみてください。で、ils doivent. Ils doivent. Ils doivent manger. で、前の動詞ね、vouloir と少し似てると言いましたけれども、何が似てるかと言いますと、簡単に言いますと、ちょっと今見せます。失礼しました。いいですね。何が似てるかと言いますと、じゃあ色をつけましょう。そう、je veux、原型がありますね。vouloir。で、その原型に似てるのが、nous の形と vous の形ですね。で、あと変わった形があって、je veux, tu veux, il veut、そして ils veulent。で、これが同じですね。見てください。変わった形は、je dois, tu dois, il doit。と ils doivent。で、原型に似てる形が nous と vous です。それがみんな同じで、似ていると思います。続きまして、vouloir, devoir でできること。できることはもう少し早くやりたいと思いますけど、発音のところで気をつけないといけないところがあるから、ぜひ繰り返して書いてみてください。pouvoir, pouvoir。でも今、仕組みを紹介しましたので、やっぱり nous と vous は pouve なんかってわかりますね。それがとっても大事です。頭を使うほど覚えやすくなる。だから、je peux。je peux。これは一番大事ですね。私はできます。tu peux。例えば、許可を求めているときにも使います。je peux prendre une photo。写真を撮ってもいいですかなどですね、使います。tu peux。il peut。あと、提案するときですね。tu peux。これやったらどうですかとかね。tu vas à京都に行きます。tu peux visiter le 金閣寺。京都行くなら、金閣寺を観光すればどうですか je peux, tu peux, il peut. nous pouvons, nous pouvons. ってことは原型に似ている形ですね。nous pouvons manger du foie gras。フォアグラを食べることができます。vous pouvez。またはあなたたちは何かができます。vous pouvez。で、最後の少し難しいとされているところ、nousじゃなくてごめんなさい。ils peuvent。彼らは何かができます。今の U が怪しかったから直しますね。ils peuvent。で、発音って何が難しいかってこれですね。前と同じ。
ってこと、これがね、わかると、一つね、難しいかもしれないけど、何回やったら同じところですよ。ってこと、先ほどの ils veulent と同じ仕組みですね。この on veut と ils veulent の、区別と同じですね。il peut と ils peuvent 口開けて言います。時間の heure または心の cœur と同じ発音です。はい、それで pouvoir もやりました。この3つの動詞ですね。念のためにやっぱり pouvoir のそこら辺が同じですね。pouvoir で vous pouvez で全くみんな似てますねってこと。je peux, tu peux, il peut と ils peuvent の形は少し変わってますよということがわかると思います。これで終わりたいと思います。3つのとっても大事な動詞ですけれども、どうですかね、覚えましたか？今理解したとしても、しあさって忘れる可能性がありますから、書いたことをもう一度読みますと絶対覚えます。お疲れ様です。これでフランス語の大事な3つの活用を勉強しました。それを言えるようになります。もう一度言いますけれども、je, tu, il の形が一番大事ですね。一つの形だから、je veux, je peux, je dois と同じですから、そんなに難しくないですね。で、時々、nous と vous と il の形は使ってますけど、基本的にje, tu, il, on で十分です。他の動詞または活用、またはフランス語を勉強したいのであれば、ぜひ登録をしてみてください。あと、like しますと、やっぱりやる気が出ますから、もっとビデオが作れますので、よろしくお願いします。フランス語をネットでまたは札幌市で教えますので、もし興味がありましたら、ウェブサイトを見てください。それでは、au revoir。